休憩を解いて再開します。一般質問を続けます。通告4番、中田義恵君。9番、中田義恵君。ただいま議長のお許しをいただきましたので、9番、中田義恵一般質問を始めます。私の今回の質問は大きく分けて3つでございます。堂ヶ島エリアの再整備について、2、西伊豆町手数料徴収条例の改正について、3、児童公園についてでございます。1、堂ヶ島エリアの再整備について、西伊豆町の主産業は観光業。令和6年度の調整概況を見ますと、産業別就業人口は宿泊業、飲食サービス業に従事する人が最も多くなっています。産業の中心は第三次産業、特にサービス業が突出しています。第一次産業が低迷し、広い平地もなく、企業誘致も難しい当町では、観光業の発展が命の綱です。言うまでもなく、堂ヶ島や小金崎、西山木高原など、圧倒的な景勝を有しています。これは天が与えてくれた私たちへの贈り物です。しっかりと保全しつつ、町の発展に最大限に利用すべきと考えます。令和5年度静岡県の調査によりますと、年間約4000万人が伊豆半島に訪れる中、約57万人が西伊豆町に来訪。そのうち約23万人が町内に宿泊しています。観光拠点の整備を確実に進め、交流客数を増やすことが町の維持発展に欠かせません。小金崎にはすでに小金崎公園エリア景観計画が策定され、今も着々と整備が進んでいます。堂ヶ島はどうでしょうか。圧倒的な景勝美に見合う魅力的なエリアになっているでしょうか。堂ヶ島エリアをもっと整備し、多くの観光客を呼び、長い時間滞在してもらう、宿泊してもらう、また来てもらう、魅力的な観光地エリアとしての磨き上げが必要と考えます。これについて伺います。来年度、堂ヶ島エリアの再整備を進めるための計画を策定するということですが、1、8年度の計画の内容について、目標や方針など計画の内容はどういうものになるのでしょうか。2、引き上げが決まっている入島税の使い道について、8年度から入島税の引き上げが決まりましたが、この計画の実行に使い道が当てはまるのでしょうか。3、計画を作ることの利点について、この計画を作ることによって何らかの利点はありますか。4、計画から完成までのスケジュールについて、8年度に計画に着手するということですが、その後のスケジュールはどのようなものになっていますか。5、設立予定の DMO との関連について、DMO の設立は必須と考えますが、今後のこのソフト面と再整備計画のハード面とは関連づけて進めていくのでしょうか。大きく2、西伊豆町手数料徴収条例の改正について、当町における住民票、印鑑登録証明書及び税証明書の発行手数料はいずれも200円であり、加茂地区の中でも最も低額な水準です。令和8年1月の臨時会では、土地・建物に関する各種証明書について、証明の統合を目的として条例改正が行われましたが、その際、当初は発行手数料の改定も検討されていたと認識しています。しかしながら1月の臨時会においては、手数料の引き上げには触れず、現行の手数料が据え置かれる形で証明書の統合のみを改正しました。手数料は地方自治法第227条の規定に基づき、受益者負担としてその事務に要する費用として徴収されるものです。そこで次の点について町の考えを伺います。1、発行手数料改定の検討について、土地建物に関する証明書の統合に伴い、当初、発行手数料の改定を検討していた理由は何だったのでしょうか。
2、発行手数料の引き上げを見送ったことについて、令和8年1月の臨時会において、発行手数料の引き上げを見送る判断に至った理由は何だったのでしょうか。3、各種証明書発行手数料の見直しの観点について、今後、各種証明書発行手数料について、受益者負担や事務コストの観点から見直しを行う考えはあるのでしょうか。3、児童公園について、西伊豆町には子どもたちが遊べる公園が不足しています。阿城岬ふれあい公園や小金崎公園など、観光客や大人が自然と触れ合ったり、アクティビティを楽しめる場所も多くあります。しかしながら、ここを訂正させてください。ここの文章は、しかしながら子どもが遊具で遊べる児童公園はほとんどありません。これに訂正させてください。子育て世代にとってはとても不便な状態となっていて、以前から子ども園の保護者からは、申し訳ありません、この後も訂正させてください、要望の声が寄せられています。子ども園の保護者からは要望の声が寄せられています。児童公園のない状態は子育て環境としては十分でないと考えます。これについて町の考えを伺います。1、商工会横の公園整備について、商工会横の公園をストリートパークとして整備し直すという案がありましたが、その後どうなったのでしょうか。現在の状況を伺います。2、新たな候補地の提案。住宅地の大半は津波浸水想定区域内にあり、近くに児童公園を作ることはためらわれるところと考えますが、避難タワーなどの津波避難施設の近くに作ることは検討できないでしょうか。以上、私の壇上よりの質問を終わります。町長。それでは中田議員の一般質問にお答えをさせていただきます。まず1点目の堂ヶ島エリアの再整備についての括弧1、8年度の計画の内容について、目標や方針など計画の内容はどういったものになるのでしょうかというご質問でございます。堂ヶ島エリアの事業者様などから意見を集約して検討する委員会を年に4回程度開催する予定でございます。また全体のアドバイザーおよび計画書作成を業務委託して進め、合わせて目標や方針を決定していきたいと思います。次に、括弧2の引き上げが決まっている入湯税の使い道について、8年度から入湯税の引き上げが決まりましたが、この計画の実行に使い道が当てはまるのでしょうかというご質問ですが、入湯税の引き上げにより約3000万円の増となるわけでございますが、堂ヶ島エリアの再整備計画の実行にも充てられる予定です。次に、括弧3の計画を作ることの利点について、この計画を作ることによって何か利点はあるのかというご質問ですが、本年度まで実施しております小金崎公園整備と同様に、県の補助金を活用することにより、限られた町の財源で、効果の高い整備が可能となる点になります。また、町の代表的観光地拠点のブランド力向上や安全性、維持、管理の効率化といった効果も見込まれます。次に、括弧4の計画から完成までのスケジュールについて、8年度に計画に着手するということですが、その後のスケジュールはどのようなものになっているのかというご質問です。令和8年度に計画を策定し、県へ申請及び許可を得る予定でございます。その計画に沿って、令和9年度にハード事業の詳細設計、令和10年度から実工事を予定しております。次に、各校の設立予定の DMO との関連について、DMO の設立は必須と考えるが、今後のソフト面と再整備計画のハード面とは関連づけて進めていくのかというご質問ですが、DMO の事業エリアは町全体と考えておりますが、堂ヶ島エリアの観光コンテンツは外せませんので、合わせて検討することが必要かと思っております。堂ヶ島観光地エリア景観計画の策定に DMO の記載は必須ではありませんが、DMO 側の事業計画、エリアの景観計画を具体的に記載することで、相互にメリットがあるかと思いますので、計画策定に合わせ検討してまいります。
次に大きな2点目の西伊豆町手数料徴収条例の改正について、1、発行手数料改定の検討について、土地、建物に関する証明書の統合に伴い、当初、発行手数料の改定を検討していた理由は何だったのかというご質問ですが、以前から西伊豆町は住民票や税証明が安いと言われていたため、今回の土地、建物に関する証明書の改正に合わせ、検討したところでございます。次に、各国の発行手数料の引き上げを見送ったことについて、令和8年1月の臨時会において、発行手数料の引き上げを見送る判断に至った理由は何だったのかというご質問ですが、加茂訓下におきましては、200円の町が多かったからというのが理由でございます。次に、各さんの各種証明書発行手数料の見直しの観点について、今後、各種証明書発行手数料について、受益者負担や事務コストの観点から見直しを行う考えはあるのかというご質問ですが、郡内の動向を見ながら検討していきたいと思います。次に大きな3点目の児童公園についての括弧1、商工会横の公園整備について、商工会横の公園をストリートパークとして整備し直すという案がありましたが、その後どうなったのか、現在の状況を伺うというご質問ですが、この計画につきましては、令和6年6月27日に開催されました子ども子育て会議におきまして、商工会横のギャラリーパークへのバスケットゴールの設置要望を受け、検討を開始したものでございます。その後、既存構造物の撤去、舗装、フェンス設置等にかかる費用を精査した結果、当初の想定を上回る工事費が見込まれることが判明いたしました。このため、同会議におきまして改めて協議を行い、設置場所を西名小学校グラウンド内へ変更する方針としたところでございます。現在、グラウンドへの設置は完了しております。次に、各国の新たな候補地の提案ということで、住宅地の大半は浸水想定区域内にあり、近くに児童公園を作ることはためらわれると考えるが、避難タワーなどの津波避難施設の近くに作ることは検討できないかというご質問でございます。町としての懸念事項としては、やはり町が設置した場所で何かあった場合どうするのかという問題がつきまといます。括弧1の商工会横に関しましては、役場や津波避難タワー複合施設が完成したことによって、その場で遊んでいたとしても、もし地震、津波が来ても避難しやすい場所であることから検討いたしましたが、先ほどの理由によって実現できませんでした。ですので、浸水想定区域にそういった整備はしにくい、仮に作るのであれば、津波避難タワーや避難場所が近くにあるというのが条件になろうかというふうに思います。以上、壇上での答弁は終わります。中田義恵君。今回、堂ヶ島のことから再質問させていただきます。で、今回は今日の一番最初に中島さんが同じような質問をなさっていて、この堂ヶ島エリアの再整備というのは、西伊豆町にとってとても重要なことだという認識を私たちしているので、あえて今回2人同じような質問をさせていただいているところでございます。中島議員の質問に補足させていただきながら再質問いたしたいと思います。で、先ほど、町長は、壇上で、年4回ぐらいの委員会をというふうにおっしゃいましたけれど、委員会の構成はどのような、感じになるのかというのは少し案はおありでしょうか。産業振興課長。今の想定ということで、このメンバーは多少入れ替えがあるということを一応前提という形でお考えいただければと思いますが、こちらで今想定している方というのが、県の景観やまちづくりなどに関わる部署の方、都市計画を担当する部署の方とかにアドバイスもいただきたいところではありますし、で地区代表の役員の方で、町の、商工業に関わる方、観光業に関わる代表の方ということを想定しておるところではございますけれども、堂ヶ島地区で、
当然宿泊以外の、事業を営んでいる事業者さんもいらっしゃるわけですので、そういう方にもご参加をいただいて、いずれにしても多様な事業者さんのご意見をいただくことが必要というふうに考えておりますので、そのあたりを基本に、委員の方を考えているところでございます。以上です。中田義恵君。はい、多様な事業者さんという言葉をね、聞いてすごくいいなと思ったんですけれど、あそこの整備を考えたときに中島さんの時にも町長答えてらしたんですが、民地が多いのでなかなか難しいことがあるというようなことをおっしゃっていました。なので民間の事業者さんにも入っていただきながら堂ヶ島全体を考えていくということは必須なのかと思いますので、そこのところぜひお願いしたいところでございます。で次に入湯税のことを伺ったのですが、入湯税、今までの入湯税の使い道方法をね、何年かめくっていくと確認することができました。だいたい入湯税の例年の使い道が約3分の2ほどが観光の関連経費となっているようです。で今年度8年度の予算書を見ますと、入湯税率を改正することによって入湯税の歳入の予算が6200万円と見込まれています。単純にこの3分の2計算いたしますと4000万円ということになるのですが、先ほどこれを全てをね堂ヶ島に投入することはできないというようなことは町長おっしゃったのですが、相当な額がこの堂ヶ島観光地エリア景観計画に振り向けられると期待していていいのでしょうか。町長。はい、壇上で申し上げましたように、今回3000万円の増ということですから、今までが多分4000万弱ぐらいですね。坪7000万円近くのすべてが観光に使われるわけではございません。今までもゴミ処理であったりとか、消防、本来その観光がなければ使わなくていい経費というものがそういったものにも使われておりますので、入湯税を活用させていただいて、そういったところにもお金を配分しているというのが実態でございます。この3000万円分の増につきましても、じゃあ丸々観光に使うかということになりますと、やはり違うところでもそういった財源を活用するということがございますので、あくまでも、今回の事業についても当てられるということでございまして、全部そこに入れるというものではございません。中田義恵君。はい、令和8年度からのスタートでございますから、当初からそんなに実工事が入るわけではないですもんね。そんなに多額にいるということではないと思うのですが、大いにここに振り向けていただいてということを期待するところでございますが、先ほど計画を作ることの利点を伺いました。で小金崎の時でもね、県の制度を利用して、県の補助金利用ができたというようなことを、おっしゃっておいでですが、県からの補助金ってすみません、教えていただければ、どういう名前の補助金なんでしょう。教えていただければと思います。産業振興課長。今のところこれが確実にこの名前ということではなく、でこの補助金を確実に使うということではございませんけれども、現行の制度でいきますと、県の補助金の中で観光地域づくり整備事業費補助金というのがございます。で、その、補助金の方が、ですね、令和10年度に廃止になるかもしれないとか、廃止の予定があるものがありまして、で新しい制度としまして、観光地域高付加価値化整備事業費補助金というものが新たにスタートするものという形になっているのがございます。で、その、新制度の方なんですけれども、一応補助の上限というのが、一つの町に1年1億円というくくりになっているようです。で、先ほどの現行の制度の方とこの新制度の方の併用ができませんので、実際にその補助金を使って事業を始めるときに
どちらを使うようになるかというのも当然検討の余地にはなってくるかと思いますので、そのような形での対応となります。で、補助率につきましてはお金を取る施設だと3分の1で、お金を取らない施設であると2分の1という形でになっております。以上です。中田義恵君。お金を取らない施設だったら2分の1の補助でいけると、なんかちょっと期待したいところでございますが、で午前中にもね、中島さんおっしゃいました堂ヶ島の範囲をどこまでにするかというところがとても興味の大きなところで、私ちょっと観光に関わっておりますと、最近インバウンド対策ということをとても頻繁に言われるのですが、インバウンドの方々ってそこの文化とか産業とかに触れるのが本当に好きというか興味があって、最近なので私たちは堂ヶ島だけご案内するのではなくて、沢田の方まで必ずご案内する、漁業のこととかそんなことでっていうふうにやるんですけど、で先ほど午前中おっしゃいましたけど、トンボロのちょいと手前ぐらい、旧洋蘭センターの下のところから乗り場間ぐらいっていうのが以前の景観計画の範囲だということになっておると聞きましたけれど、今回ですね、私としてはぜひ半端市場ぐらいまでですね広げていただきたいということを考えるんですが、そんなような提案っていうのはどっかのタイミングでできるんでしょうか、ご検討いただけるんでしょうか。産業振興課長。午前中町長が答弁した内容と、同じような形になりますが、ご提案をいただいて、でその、検討する、委員会の中で、話し合われるということになるので、ご提案をいただくということは、当然選択肢が広がるわけですので、それは問題なくご提案はいただきたいところでございます。以上です。中田義恵君。はい、堂ヶ島のお話は、午前中と重複いたしますので、このくらいにいたしたいと思います。で今年度予算はだいたい600万円ぐらい載ってるんですね、この堂ヶ島観光地エリア景観計画に対してですね。なのでここはスタートということだと、いよいよできるなということで期待をするところでございます。町を挙げて取り組んでいただきたい、天候に左右されない、そしてハイシーズンだけではなくて、もう通電型でお客様に来ていただく、にぎわってもらうっていう、そういうような堂ヶ島にぜひしていただきたい、学びができる、なるほど体験、いいね堂ヶ島体験、そんなことをしていただくところを DMO と並行してねやっていっていただきたいと私は考えております。で、先ほども午前中もありましたけど、今ちょっと火災があったりとか、それから年明けから何しろ風が強くて遊覧船がなかなか就航することが少ない、町を挙げて気合を入れて取り組むということをもう一回お約束いただいて、私は次に移りたいと思いますが、いかがでしょう。産業振興課長。議員おっしゃる通り、堂ヶ島は観光の、西伊豆町のメインの場所であるということは、住民の方もそれはよくご理解をしていただいている部分だと思います。ですので今まで、小金崎の方に力を入れさせていただいておりましたが、だんだん南の方に移って堂ヶ島の方も同じようにという形で、それで磨き上げていきたいというのが担当課としての、気持ちでございます。以上となります。中田義恵君。はい、ありがとうございます。では2番、西伊豆町手数料徴収条例の改正についてのところで伺います。で私はこれどうして今回これ伺ったかといいますと、あれですよね、受益者負担という考えのもとですね、手数料っていうのは決まってくるというふうに私は認識しているところでございますが、そうしますと
それにどのくらいのコストがかかっているのかというのは、私は考えるべきではないかと思うのですが、ちょっと窓口税務課長に伺いたいところですけど、そもそも手数料ってどのようにして決めているのかで、私割と商売が好きなので、コストから積み上げていくんじゃないのって思うのですが、その辺の手数料の決め方などをちょっと伺いたいと思います。そしてそのコスト計算とかしたことがあるのかしらということも合わせて伺いたいと思います。窓口税務課長。はい、まずそのコストですね、その積み上げからではないのかということなんですけれども、基本的にはまず経費っていうのは当然見ますね。で、民間の場合ですと、そこに売上も乗せて手数料なり料金には反映させると思うんですけれども、やはり我々とすると、受益者負担はもちろんそうなんですけれども、やはり公共性というところがそこに一つあります。また、その時々にはなりますが、政策的なものもこの手数料というところには当然反映されてくると。つまり民間が出す金額よりもですね、やはり公共を重視した場合、あるいは政策的な目的がある場合というのは、そこはやはり料金とはまた違った考えがそこに設定されるようになっております。ただいずれにしましても、我々が議会に最終的には料金の改定ということを提案させていただいて、議会承認を得て初めて手数料というところに結びつくわけですので、そういった経緯があるということで、あくまでもコスト計算だけではないと、むしろ公共性というところが一番大きいかなというふうに思います。で、あとは試算なんですけれども、具体的にですね、決まったその算定基準っていうのがございません。戸籍なんかはですね、もう国で決められてますのでいいんですけど、住民票ですとか税証明というのは各自治体でそれぞれ設定することになっております。ですので、算定基準がないんですが、仮に、参考として、試算についてはですね、仮ということでこれまでも出したことはございます。ただそこにじゃあ何をもってその費用として算出するかっていうのが決まりがないもんですからね、いろいろ担当によっても金額が変わるわけですね。ただ、今現状、住民票ですと1件あたり200円というのが、ございますけれども、明らかにですねそれよりは大変費用がかかるというのが現状であります。じゃあそれを価格に転嫁するかというと、あまりにもですねそれは公共性と判断する場合にはですね、何千円とかっていうことになりますので、あまりそれはふさわしくないというふうに思いますので、そこはやはり県内ですとか近隣市町、そういったところも踏まえた中で設定していくべきだというふうに思います。中田義恵君。あまり大きな金額ではないので、騒ぎ立てるのもどうかなということもちょっと私の頭よぎったりもいたしますけれど、でもこのいろんなものが今上がっているところでね、実際でも本当に例えば紙代とかインク代とか、それからそれに発行に携わる人件費とか、そのくらいシステム利用料とか、考えただけでも200円は安いなと思うのですが、これいつ頃から変わってないんですか、西伊豆町のに。で、私は何が気になるというのは、近隣市町を見て決めるっていうのがなんかすごく違うなって思っていて、やはりその受益者負担それを必要とする方がいて、その必要とする方に発行するので、やはりその方にご負担いただくっていうことになるじゃないですか。なのでそういうふうに考えていくと、私とって思うのですが、そこを課長いかがですか。町長。はい、うちの課長は優しいので明確に金額言いませんでしたけども、担当の方で試算している金額、住民票を仮に取ると今200円というふうに長さんおっしゃいましたけども、窓口の場合は1500円もらわないと割に合いません。で、仮にコンビニで出してもらうときは3500円もらわないと割に合わないんです。要はそのシステムを借りてるベンダーさんとかにお金を払ってるわけですね、町は。で、税証明の場合は窓口に2000円もらわないと割が合いません。実際じゃあこれ200円の今までもらってたのがいきなり
10倍になるかっていうと、それは無理なわけですよ。ですからやっぱりそこについては公共性があるので、なかなか金額はいじられませんよねというのと、政治的な問題があるというのも、うちでは300円なのに松崎は200円って言って比べられると、西伊豆町は高いというふうに言われるわけですね。同じものが取れるんですから。ただ伊豆市と比べればうちの方が今は安いわけですよ。だからやっぱりある程度足並みを揃えないと、所得の高い東海筋の方たちからするとですね、そんなに負担感はないのかもしれませんけども、やっぱりなかなか田舎の方はですね、周りを見て判断をせざるを得ないという状況になろうかというふうに思います。ですので、壇上でも述べさせていただきましたけれども、郡内の動向を見ながら検討していきたいというふうに考えているというものでございます。中田義恵君。はい、ありがとうございます。検討、ぜひお願いしたいところでございます。で、先ほど町長、コンビニのお話なさいましたけど、自治体によってはコンビニで発行する方を安くしていて、窓口だともうそれより100円ぐらい高くするという自治体が割とあるのですが、私それをやることによって、例えば必要とする方はコンビニに行って発行するじゃないですか。だからそちらに行く方が多くなる可能性がある。で、少し調べましたら、西伊豆町ここ数年間ですね、コンビニ発行が始まっている中でも 20% から 30% 弱ぐらいの方なんですね。他の大半の方は窓口で発行するようになさっている。でもここを少し価格差をつけることによってコンビニで行っていただくと窓口の業務が軽減される可能性が私あると思うのですが、それちょっと職員の方々の職場環境を考えていくと、全体の金額を上げるということではなくて、そのコンビニ交付だけ安くして窓口を少し上げるというようなことも先に検討して、それから同時に検討していただくか、そんな感じでお願いしたいと思いますけど、そこはいかがでしょう。町長。その辺はですね、西伊豆町の人口構成を考えていただくと、安くしたからといってコンビニ交付が増えるというふうには私は思いません。やっぱりコンビニにある機械をですね、本当に触って出てくるのかっていう不安と、行った時にどうしていじればいいのかって、やっぱ分からない世代の方は、どうしてもそこに行くよりは窓口に来られるんだろうと。で、逆にコンビニを200円にして窓口が300円だとしても、その100円ぐらいでその危なっかしいところを使うかっていうと、そこはちょっと分からないわけですよね。そこはもう世代間のギャップだと思います。で、私からするとですね、窓口に来ると仮に印鑑証明の場合は、印鑑手帳と実に持ってこないといけないとかってめんどくさいんですよ。で、コンビニに行くとマイナンバーカードでできるんだったら、そっちの方が便利だし、楽だし、安いしっていうことになればいいんですが、やっぱり窓口で人の顔を見て、しっかりと手続きをしていただきたいという一定数の方たちがやっぱりいらっしゃいますんで、やっぱりそこはですね、一概にその値段をちょこっと差をつけたからといって、長田さんのおっしゃるように爆発的にコンビニが増えるっていうことではないんだろうというふうに思いますんで、そこもですね、文化の状況を踏まえて、今後検討させていただければというふうに思います。中田義恵君。はい、この手数料を条例の改正の時に伴ってあげるということが1回出て、みんなで1回考えて、で結局あげなかったということで、しっかりここで考えたいなと思って今日質問させていただきました。検討しますというお答えいただきましたので、今後よろしくお願いしたいところでございます。では次に児童公園について伺っております。児童公園については先ほど私は壇上で私の通告書の訂正をさせていただきましたけれど、一部西南の、保護者の方々から遊ぶ公園がなかなかなくてという希望が寄せられていたところから、その目で見ると割と少ないな、日常的に使えるところが少ないなということで、今どうなっているんだろうということで、今回少し調べさせていただきながらの質問でございます。で、冒頭伺いました商工会横のストリートパークのところでございますが、結局そこにバスケットゴールを設置しようと思ったときに、ちょっと試算をしたら高額になるので、西名町に設置して、ここのいわゆる昔ギャラリーパークといったところですよね、あそこの商工会横のところ、そこについては手つかずというようなことを伺いましたけど、あそこ数日前までとてもきれいに桜咲いていましたけれど、あそこについての利用は今後はどう使うかということは考えておいでなのでしょうか。
町長。はい、活用するにしてもですね、場所が分かる方はお分かりいただけると思いますけれども、こう円形に段差的なものが構造物としてあるわけですね。で、だだっ広い平地であれば、何かに活用しようということは思いつくわけでございますけども、なかなかスペース的にちょっと限られてるっていうところもありますんで、今後はそこで何かをするということは難しいんだろうというふうに思いますし、また何か新たなことをしようとするときには、当然その構造物が邪魔になります。そうしますと、このストリートパークを作ろうかとした時も、やはりあそこを片付けるだけで、4桁万円がかかるっていう試算が出たもんですから、二の足を踏んだっていう部分がありますんで、結局その費用を使うことがですね、無駄なので、まま桜の時期に腰掛けて見ていただくっていうのが一番よろしかろうというふうには思います。中田義恵君。そうしますとですね、今とても児童数が減っている中ではございますけれど、それでも西名の子どもたちが多いのかと思いますが、西名地区での児童公園が不足しているのは事実だと思います。で、そこから保護者からの希望が出ているところでございますけれど、先ほど、津波避難タワーの近くというのが条件になるというようなことを町長おっしゃいましたけど、建てていただけるようなイメージはあるんでしょうか。児童公園作っていただけるような西名地区に。町長。はい、町としてはですね、その令和6年6月27日の子ども子育て会議の時において、そういったご意見をいただきましたんで、なんとかしてあげようかということで、試算をしたということでございますから、気持ち的にはそういう場所を設置するということは必要だろうというふうに思っております。で、今年で、子ども会議が確か3回目が終わったかというふうに思いますけれども、やはり子ども会議の中で子どもたちから出てくるのは公園がないというような声を多くいただいておりますんで、それも含めてですね、やってあげたいなという気持ちで、これに取り組んだわけでございますけれども、なかなか状況が許さなかったので、あくまでも現、西名小学校のところに、バスケットボールのゴールを設置するということで終わったわけでございますから、適地であったりとかですね、保護者さんたちのニーズが本当にあるということであれば、再度模索するということは考えられなくもないのかなというふうには思います。中田義恵君。はい、今回児童公園を考えるにあたってですね、私は町内回らせてもらったんですけど、町内には児童公園と呼ばれるような遊具のある公園が、旧田子小であるとか旧鴨幼稚園を含めて6カ所ありました。で、遊具の老朽化が進んでいるところも多く、ロープがかかっていたり、草がぼうぼう生えていたりとか、使用禁止と書かれていたりとか、言ってみるととても裏寂しい状況だったのでございますけれど、このような公園、今ある季節の公園については再整備というのは考えていないんでしょうか。それを伺いたいです。町長。なかなか難しいのはですね、田子だと港公園があったりとか、宇久の場合だと浜の公園があったりもするんですけども、基本的に子どもがいないんで誰も遊ばないんですよね。で、誰も遊ばない公園を整備するかっていうと、当然それは無駄な話になりますんで、なかなかちょっとできないと。かといって地域の方が草刈りをしてくれるかっていうと、なかなかそういうわけにもいかないという現状がありますので、今までそういった状況で放置をされてきたと。で、田子については土日に関しては多分泉の園の中で保護者さんが子供を遊ばせている姿を私もよく見ますし、うちの子供が小さい時も利用はしていました。で、別にこれは本当は管理長は入っていただきたくはないんだろうとは思いますけども、その辺は教育委員会の方の、ご配慮もあって、町内の方が遊ぶ分にはそんなに目くじらを立てて怒られるという状況でもないと思いますし、鴨小学校についても土日近所の子どもたちが遊びに来ているという現状がございますので、現有の公園の近くが活用できるのであれば、
それをご活用いただくということも必要かなというふうには思います。ただやはり公共的なものとしてもし整備をするということであれば、やはり危険な場所っていうことにはなりませんので、浸水想定区域外であるとか、高台に逃げる場所のすぐ近くということの、場所の限定的な制約は当然出てくるんであろうというふうには思います。中田義恵君。はい、でも具体的にはですね、例えば帰省してきても遊ばせるところがないとか、そういうようなことで観光に訪れても本当にその小さな子どもたちが遊べるところが少ないという声は届いているのは事実でございます。で今ある公園、再整備をしようと考えると津波浸水、確かに宇楠の海浜公園などはもう本当にね、防潮堤のこちら側ですし、危険を感じるところではございますけれど、今あるものはもう少し整備しきれいに修理したりとか改修とかしてもいいんじゃないのかしらと思ったのですが、その辺のところは手をつけにならないんでしょうか。町長。ですので、その辺につきましては、既存の状態で遊ばれていない状況でございますので、再整備をしたところで、そんなに人が増えるのかというと、なかなか難しい。仮に既存のところで遊ばない理由が、浸水想定区域で危険だからという理由がもしあるのであれば、やはり同じところを整備しても無駄になるわけでございますので、高台避難であるとか、そういった避難場所が近くにあるということなのであれば、町としては可能性はゼロではないんだろうというふうには思いますけれども、既存の状態でダメなもの、ダメな場所を整備するということはあまり有意義ではないんだろうというふうに思います。中田義恵君。はい、こうやって回ってみますと、大浜の公園などはね、あそこの公園の近くにあそこの住民の方がお椅子出して座って日向ぼっこなさってたりおしゃべりなさってるのがよく見かけるんですけれど、なんかもう子どもも確かに児童数も少なくなっていて、そして高齢者も多くなっている中で、そういう方たちとみんなでとても快適な居心地のいい空間になったらいいなって私思ったりするんです。だからそういうような考え方で公園をちょっと整備するというか、そういうふうな視点でやっていただけると今後いいのかなっていうふうな思いで私今回質問させていただいたんですけど、そういう居心地の良い空間になるとお思いになりませんか。町長。はい、あればあったでいいに越したことがないというのは思います。で、大浜の場合は、大浜の公民館が地震津波の時には避難場所になっておりまして、あそこは200メートル圏内の中に入ってます。で、直線距離で言えば多分100メートルぐらいなので、すぐ逃げられるんで、あそこであれば安全だろうというふうに思いますけれども、そこに行くまでの間ですね、界隈の人たちはいいのかもしれませんけども、じゃあ築地の方とか沢田、浜の人たちがあそこにわざわざ遊びに行くかというと、なかなかちょっと難しいのかなっていう部分も当然ありますんで、じゃああそこだけ整備をすれば何かことが全て足りるのかっていうと、これはなかなか難しいんだろうというふうに思います。かといっていろんなところに点在をさせて設置をするというのも費用対効果的にどうなのかということもやはり町としては考えなければいけないということで、先ほどから再三答弁をさせていただいているものでございます。中田義恵君。はい、町長の考えは理解できました。安心安全な公園があるといいな。やはりその移住を考えたときに子どもたちが安心して育つことができる場所って移住の条件の中にもかなり上の方に上がってくるんですよね。だからそんなことも念頭に入れておきながら、その今ある児童公園を少し継続的に見つめていただいて、そして子どもたちの成長、そして私たち高齢者の居心地のいい場所というものを考えていっていただきたいなというふうな要望をして私の質問を終わりたいんですけど、そんなことをお考えいただけませんでしょうか。最後の質問でございます。町長。はい、先ほどの答弁と同じです。中田義恵君。ありがとうございました。以上で私の質問を終了いたします。9番、中田義恵君の一般質問が終わりました。以上で本日の日程は全部終了いたしました。本日はこれで散会いたします。皆さん、ご苦労様でした。